こごめちゃん、動いてないんじゃないって？それ気のせい気のせい。あたちはちゃんと動いてるんだわ。そして今流れてる曲、聞こえる？これはあたちのテーマソングにするんだわ。この曲はこごめちゃんの巻き場でいやいやおっていう曲なんだわ。みんなも朝から歌ってみてね。きっと元気で一日過ごせるんだわ。ところでなんでこごめちゃん YouTuber デビューしようと思ったかって教えてほしい？あたちはいつかミヤネ屋に出たいんだわ。のろぺこよね。何？ミヤネさんの絵を描いてみて。私が描けるかな？のろぺこよね下手くそだけどあたちが絵を描かせてみるんだわ。こんな感じでどうかな？ミヤネさんに見える？これ昭和のテレビじゃない？これ地デジのテレビじゃないんだわ。あたち呆れちゃうんだわ。でもちょっと練習してみるわ。はいはい、こんにちは。宮根です。はい、あたちこごめちゃんなんだわ。こごめちゃん、なんで YouTuber になろうと思ったの？あたち、ミヤネさんとお話がしたいんだわ。こごめちゃん、歌います。こごめちゃんなんだよ。ごめちんなんだよ。ごめごめなんだよ。んごんごなんだよ。あれ、ミヤネさん変な顔になっちゃったんだわ。あたち毎日じゃないとは思うんだけど、こんな感じでみんなに動画でおしゃべりをしていくことにするわ。よろしくね。今日は日曜日の朝ね。お出かけする人いるのかしら。あたちは雨が降ってるからこの後うんちをしてお姫様ランドでお昼寝するんだわ。じゃあねみんな、バイビー。こごめこごめお肉好きね。お肉好きって。